はい、ということでですね、最近ちょっとこういった動画多いんですけれども、なんかこれですね、脱炭素とかね、脱原発、こういった動画ちょっと多いですよね、最近ね。多分今日で3本目だと思うんですけれども、ただこれですね、最近ね、ほんとこういったニュース多いんですよ。あとこれね、今これが大きいんですけれども、これがですね、COP26。これはですね、COP なんとかってあるじゃないですか、これね。気候変動枠組み条約締約国会議ですかこれ。なんか、カンファレンスオブザパーティーズですかこれ。これがですね、先ちょっと迫っていて、これがですね、イギリスのグラスゴーで10月31日、ここから始まるんですよ。そういったね、まあ、気候変動に関して一番話し合うね、一番大きい会議ですけれども、これが10月31日からあると。で、そこにですね、これね、岸田さんが、多分あれですかね、こうね、首相になって初めて海外行くんですかね。そこに行くんで結構ニュースになってるんですよ。そしてこういうふうに言われてるんですけれども、これ本当かわかんないですけどね、今言われてるのが、岸田さんがですね、まあ、イギリス行って COP26、これ参加するじゃないですか。で、気候変動について話し合うんですけれども、そこで結構ですね、日本っていうところ、ヨーロッパってことを比べて、脱炭素。まだちょっと遅いじゃないですか。別にそれがね、一概に悪いと思ってないんですけれども、ただこれがですね、そこでこう、欧米の方からですね、日本に向かって、早く脱炭素しろよってね、言われるんじゃないかっていうふうに言われてるんですよ。本当かわかんないですけれどもね。まあそういったこともあるんでね、今日もちょっと最近多いんですけれども、今日もですね、日本と、そしてヨーロッパとこのエネルギー政策、これについてです。これが合ってるかどうかっていうね。そしてですね、今日は何をやっていくかっていうと、まあこれですね、進次郎。進次郎なんですけれども、最初これですね、進次郎がですね、日本のこう地方とか行ってですね、嘘を広めてる、こういった話と、そしてですね、その後ですね、これ日本が、今のね、エネルギー政策、発電の仕方のね、発電の仕方の内訳、だから原子力で発電したりとか、石炭で発電したりとか、こういったね、エネルギーの発電の仕方の内訳なんですけれども、これがですね、今はいい感じなんですけれども、この先ですね、例えば10年後とかですよ、そこにね、こういった内訳に向けて変えていく、発電の仕方のね、内訳を変えていくわけですけどもね、この10年後目指してる場所、これがですね、実はね、違うんじゃないかっていうね、まあ、やめた方がいい、考え直した方がいいんじゃないかってね、そういう話があるんですよ。そしてですね、これに関係してくるのが実はですね、スペインなんですよ。ということで今日はですね、スペインの発電、まあ、エネルギー政策ですけどもね、これについて話をしていきたいと思います。最初、進次郎やって、その後、スペインのエネルギー政策やって、それがね、日本にどう関係してるか、日本が目指す先の話ですけれどもね、これについてやっていきます、今日は。こんな動画です。はい、ということですね。じゃあまずですね、これね、進次郎からです。これですね、プライムオンラインから。ということですね、これ、今の日本っていうと、やっぱこれですね、衆議院選挙一色ですよね。そういったことでこういったニュース出てたんですけれども、これがですね、こうありました。19日公示された衆議院選は2日目に入り、選挙戦は盛り上がりを見せ始めています。で、そこでですね、あいつが動いてると、まあ、進次郎なんですけれども、これがですね、20日午前、自民党の小泉進次郎前環境大臣が、鹿児島1区の自民党公認候補の応援のため、鹿児島市を訪れました。でですね、集会が開かれた JR 鹿児島中央駅前の広場には多くの人が集まり、小泉氏は経済活動と気候変動対策の両立や、再生可能エネルギーの普及を訴えましたと。でですね、具体的に何て言ったかっていうと、進次郎ですけれどもね、これがですね、再生可能エネルギーを導入して、地域のエネルギーを使って、地域の農業ができれば、鹿児島はエネルギーと食の地産地消の地域社会ができる。そうすれば、今まで外に出ていたお金が地域の中で回ってくる。っていう感じで、これ小泉進次郎ね、地方で行って回ってるんですけれども、でもこれね、僕の動画で何回かやりましたよね。何回かやったんですけれども、これね、再生可能エネルギーってこれ、ほとんどこれ風力発電なんですけれども、まあ太陽光も少しあるけれどもね。そしてこれですね、今までの2つの動画でですね、僕の動画ですけれども、そういったですね、脱原発とか脱炭素をして、でですね、再生可能エネルギーに走ったね、イギリス、ドイツ、これを紹介したんですけれども、いずれもダメでしたよね、これね。ちょっとですね、これ少しだけまとめた感じで振り返りますけれども、各国のね、エネルギー政策です。イギリス、ドイツ、そして日本ですけれども、これ整理してお伝えすると、はい、じゃあこれまずですね、イギリスですけれども、これ見てください、これ。ということで、これですね、イギリスのこう、発電のね、仕方の内訳ですけれども、この、ね、黒がですね、これ、石炭なんですけれども、そして一番右がですね、一番右がこれですね、一番直近です。一番左から一番右にね、こう、発電の仕方を変えてきたっていう。これで見るとね、黒がなくなりましたよね。これが石炭。だからね、脱炭素して石炭をね、発電やめたと。そしてですね、その代わりに増えたのがこれですね、グレーですよね。これが天然ガスです。これだと炭素が出ないってことでね。だから天然ガスを増えて、まあ、ちょっとね、頼りすぎなところはあるんですけれども、そして他にも増えたのがね、緑ですよね。これが再生可能エネルギー、ほとんど風力発電です。っていう感じです。これがイギリス。ただこれですね、何回か言いましたけれども、今ですね、風があんまり吹かなくなって、この緑のね、再生可能エネルギーの発電、これがうまくいってなくて、そしてさらにですよ、このですね、グレーの部分、これがですね、天然ガスですから、これも高騰してると。ということで今、イギリス困ってると。で、これね、イギリスが始めたのが、原発の再稼働です。新しくですね、原発を作ったりとか今ね、イギリスし始めました。はい、じゃあ次はですね、ドイツです。ドイツのこれね、発電の仕方、内訳って言うとこんな感じです、これ。
これがですね、再生可能エネルギーが 44% 以上、こう緑ですね。そしてですね、石炭の発電も少し残ってると。そしてですね、天然ガス、これも少し増えてますね。めちゃくちゃ増えてるわけじゃないですけれども。そしてですね、原発ね、まだ少しだけ残ってます。黄色いやつです。ただですね、ドイツはですね、この原発ですけれども、これね、もう全部なくすんですよ。今年もですね、何個か原発をね、こう、稼働停止させるんですよ。ということで、これですね、ドイツこれ再生可能エネルギーと、これに頼ってやってるわけですけれども、ということで、これドイツはですね、再生可能エネルギーにかなり頼っていて、天然ガスも結構使ってると。そして今ね、ドイツもこれ困ってるんですけれども、理由は大まかに説明するとこれね、イギリスと同じなんですけれども、ヨーロッパで今ね、風があんまり吹いてなかったりとか、そしてまあ天然ガスの値段が上がってると。ただこれね、イギリスと違ってドイツってのはですね、脱原発、脱炭素ってね、強烈にやってるんで、原発をもう一回動かすわけにはいかないってことで、だからどうやって解決するんだろうなって僕もちょっと思ってるわけですよ。これがドイツです。はい、次ですね、日本です。日本ね。日本の発電の仕方っていうとこんな感じです。石炭が結構あって、で、ガスも結構ありますよね。そして、あともね、全部ありますよね。そしてですね、これヨーロッパと違って、これ太陽光発電とか風力発電っていうのは、まだまだ小さいですよね。日本の現状っていうとこんなところです。ということでね、日本これ今ですね、特にこう電気がね、やばいってね、そういった声聞こえてきてないですよね。ただこれちょっと意外だったのはね、日本も結構ガスそれなりに使ってるんですよね。ただやばいって話は聞こえてこないんで、まあなんか安いところから買ってるのか、石炭が安いから、そこでね、石炭も結構使ってるんで、そこでこう帳尻が合ってるのかね、どっちかなんでしょうね。あとこれですね、再生可能エネルギーね、風力と太陽光ですけれども、これが 13% ぐらいですけれども、ヨーロッパよりは随分少ないと。これなんかですね、再生可能エネルギーの割合がですね、少ないんで、なんかこれ悪いことな気がしますけれども、でもこれですね、さっき言ったように、再生可能エネルギーをかなり増やしたヨーロッパっていうのは、今大変なことになってますからね。あとですね、日本ですけれども、今後はですね、原発をどんどん再稼働させて、まあその中でもね、ゆくゆくちょっとね、安全な小型炉にシフトしていくみたいですけれども、そしてさらにですね、再生可能エネルギーっていうのをもう少し増やしていくと。これが今のね、日本のこう、エネルギー政策なんですよ。はい、ということですね。ということでね、ここまでは以前の動画で話したんですけれども、でですね、ここから今日紹介したのはこれですね、スペインなんですよ。なぜこれですね、スペインを紹介するかっていうと、どうもこれですね、ちょっと面白かったんですけれども、日本もね、今とりあえずね、発電とかで困ってないんですけれども、さっきも言ったようにね、原発をちょっと増やしたりとか、そしてですね、これが一番ですけれども、再生可能エネルギー、これをもっと増やそうとしてるんですけれども、ただこれ面白かったのは、日本がですね、2030年にこういった発電の仕方の割合でやっていこうってね、目標があるんですよ。再生可能エネルギー増やしてね、原発も増やすっていう。そのね、目標の内訳、それとですね、非常に似てるのが今のスペインなんですって。わかります？2030年の日本の発電の仕方と、今のスペインの発電の仕方、この割合ってのは似てるんですって。っていうことでね、今のスペインが、だからね、2030年の日本とも言えるスペインが、今ね、どんな感じになってるかっていうのを紹介したいんですよ。すごい分かりやすいというか面白い話ですよね。そしてこれですね、もう先に言っちゃいますけれども、スペインですね。だから2030年の日本ですけれども、これね、今困ってます。この話をしていきます。ではですね、記事紹介していきます。これがですね、脱炭素先進国のスペインがエネルギー危機に見舞われている。同国の風力発電の発電量が前年同月に比べ2割減るなど、欧州の風が弱まったことが天然ガス価格高騰の発端の一つにもなった。だからこれですね、みんなですね、石炭をやめて、だからまあ脱炭素に走って、その結果こうガスの需要が高まっただけでなくて、再生可能エネルギーにちょっと問題が出てきてるとね。これがですね、再生エネルギーの不安定さの克服に長く取り組んできたスペインの苦悩は、同様の電源構成を目指す日本にとっても教訓となりそうだってことなんですよ。だからこれですね、最初の方でも言いましたけれども、日本がね、目指している電力源の構成と今のスペインが似ていると。ではですね、これちょっと見ていきましょう、具体的に。こういうふうに似てるって話です。ちょっとこれですね、古いんですけれども、2019年のね、これ構成になってますけれども、ただこれ2020年もね、これグラフじゃないですけど、文字で見てみると、まあ、そんな変わんなかったね、ポイントは変わらなかったんで、これでいいと思います。はい、これです。これ分かりやすいですよね。左側が日本で、右がスペインです。左の日本はね、2019年と、そしてですね、2030年に目標としている電力源の構成。これがありますね。で、このですね、2030年の日本と、このね、右側のスペイン、2019年ですけれども、これが似ていると。まあ、完全に似てるわけじゃないですけれども、まあ、見たらわかると思うんですけれどもね、確かにこれですね、天然ガスと石炭の割合は少し違うけれども、原子力と再生可能エネルギーの割合が同じぐらいですよね。2030年はこうなりたい日本と、今のスペインです。これが似ていると。で、ならばですよ。そんなスペインは、だから2030年の日本って言ってもいいですけれども、そんなにね、困らない気がするじゃないですか。だって、日本が目指してるぐらいですからね。ただね、現状はこうだっていうのがあるんですけれども、これがですね、ちょっと読んできます。これがですね、今のスペインではこんなことが起こってると。
スペイン、ポルトガル、電力共通市場のスポット相場は、15日時点で1メガワットあたり約230ユーロ、過去約3万円で、1年前と比べて約6倍の水準だ。そして、一般家庭の影響っていうと、これがですね、電力の卸売価格の上昇を受け、AP 通信によると、9月時点で家庭向け料金は前年比 35% 高くなり、欧州内でも特に深刻な影響が出ている。そして政府はね、そういったこともあるんで、とりあえず、スペイン政府は電力消費に課される付加価値税、VAT を 21% から 10% に下げたと。このですね、VAT っていうのは、だいたいまあ、消費税みたいなものです。でですね、これね、今スペインが困ってる理由なんですけれども、まあ聞けばですね、これやっぱりかって感じなんですけれども、こういうふうにあります。欧州では夏以降、風が減少する事態が広範囲で発生した。異常気象が背景と見られる。スペインでは風力が電源構成の約2割を占めるが、9月の風力発電量は前年同月比 20% 減った。まあこれですね、2割のうちの2割が減ってるって感じですから、なんかそんなにね、大丈夫な気もするんですけれども、これですね、そこにガスが高くなったのもあるんで、そういったこともあってかもです。そしてですね、またですね、これね、スペインの脱炭素に関してですけれども、スペインは脱炭素とエネルギー安全保障の強化のため、再生可能エネルギーを増やしてきた。国際エネルギー機関によると、電源構成に占める石炭の比率は2000年の 36% から19年には 5% に、石油も 10% から 5% に減らした。一方、化石燃料の中では比較的クリーンな天然ガスは 9% から 31% に高めた。ということで、だからこれですね、石炭を 36% だったものを 5% に減らして、そして石油もですね、10% からね、5% に減らしたと。脱炭素したと。これはですね、合計で 36% もの炭素を出すね、発電を他に切り替えたんで、まあ大きな変化ですよね。で、一方ですよ、天然ガスを 9% からですね、代わりに 31% 増やしたと。だから 22% もガスが増えてるんですよね。でですね、これね、面白いのはこれですね、さっきも言った今回の日本が目指すところの話なんですけれども、日本ね、こういったところを目指してると、これがですね、日本政府が掲げる30年度の電源構成比率の目標は、再生エネや化石燃料、原発を含めてスペインの現状に近い。東京財団政策研究所の平沼光主任研究員はこういうふうに言ってます。スペインは今世界がやろうとしている需給調整の仕組みを00年代に先行して導入したと説明する。だからね、スペインは他の国よりも、だからヨーロッパの中でもね、他の国よりも早くなんかですね、理想の形に近づけようとしてたと。だから先行してたってことなんでしょうね、やり方が。でですね、ここからですね、スペインがやっている風力発電の話になってくるんですけれども、まあ、イコールね、再生可能エネルギーの話なんですけれども、これはこうあります。スペインでは、国も出資する唯一の送電会社 REE が、再生可能エネルギーコントロールセンターを06年に設置、継続的に発展させてきた。IT を駆使して、気象予測と需給予測データをすり合わせて、再生エネによる電力需給の変動を慣らしている。現在は 5000kW 以上の発電能力を持つ再生エネ施設へ届け出を義務付け、全土での発電状況を12秒ごとに更新して、昼夜問わず把握、そして異常には15分以内に対応できる体制を作り上げたと。まあ、これですね、要するに何が言いたいかっていうと、スペインではですね、ハイテクを駆使して風力発電とかをね、しているってことなんですよ。なのにこれですね、今困ってる状況にあると。だからね、すごいちゃんとやっててもすごいね、困ってしまうと、風力発電ではね、こういった状況があると。そしてこれですね、今のスペインの電力のね、弱点と課題なんですけれども、これこう書いてありました。スペインは国外との連携線が脆弱だ。同国東部にはピレネー山脈があり、電力輸出国であるフランスとの電力融通の容量は小さく、電力の孤島と呼ばれる。国外との相互接続は欧州で推奨される少なくとも 10% を下回る。ということで、だからこれですね、他のヨーロッパの国は困った時に隣の国とかからね、電力をもらえるようにしてるんですね。もらえると。少なくとも 10% ぐらいはね、繋がってると。でもこれスペインだとこれね、そういったことはうまくいかないと。なんでかというと、ピレネー山脈があるからね、こう断絶されてるとね、陸の孤島だと。そしてこれですね、これも何度か言ったことあるんですけれども、これスペインについても書いてあったんですけれどもね、これがですね、蓄電設備も十分とは言えないっていうね、これもね、まあ増やしていくそうです。今はちょっとですね、足りないみたいですけれどもね。あとですね、またね、これ、スペインと日本がね、似てるのが、さっき出てきたやつですけれども、こういうふうにあります。スペインの発電量は日本の4分の1程度だが、島国で国際連携性のない日本と似ている部分があると専門家は指摘する。大手電力会社が地域で独占的に発電や送電を担ってきた日本では、地域ごとに送電網が分かれる。連携線で繋いでいるが、再エネの普及に伴い、地域をまたぐ送電網の増強が課題になっている。っていうことで、これ多分ですね、風力発電できるところとできないところってあるじゃないですか。だからこれですね、できないところもあるんで、そこにできるところからこうですね、長い送電線で電力を流すってことなのかなとね、僕ちょっと思ったんですけど、多分ね。
でですね、中でも、まあ、それ聞くとちょっと危ない感じもしますよね。そのね、遠距離で電力を送ってるわけじゃないですか。いつまでもね、長く送ってるわけじゃないですか。そこはなんか自然災害がなんかね、こう、プツンと来たら、なんかね、電力が供給できなくなったりとかね、なんかちょっと危ない匂いがしますよね。でですね、日本はこれから目指すのはこうあるんですよ。日本では風力発電所の建設が本格するのはこれからで、当面は太陽光の導入に偏ることになる。すでに九州では太陽光の発電量が増えすぎて、出力を抑える事態が起きている。ところが余った電気を蓄電するといった対策も不十分なままだ。周到に再生エネへのシフトを進めてきたスペインを襲った危機は、電力の需給調整の難しさを浮き彫りにした。日本が脱炭素を進めつつ安定供給を維持するためには、地域をまたぐ連携線の強化や蓄電技術への投資など国を挙げて電力システムの構築を急ぐ必要があると。ということでこれですね、先に言ってるはずのスペインがこれですね、地域をまたぐ連携線の強化や蓄電技術が未発達で困ってるってことなんですよね。だからね、ドイツやイギリスほどこう再生可能エネルギーにね、頼ってるわけでもないんですけれども、ね、原発もそれなりに使ってますしね。でもですね、そんなスペインでさえこれ困ってるってことなんですよね。だからね、僕ちょっと思ったんですけれども、だからこれなんかですね、少なくとも今年のヨーロッパの状況を見れば見るほど、なんかこれですね、再生エネルギーの割合を増やすってことは、やめた方がいいんじゃないかとしかね、そういうのしか思えないですよね。再生エネルギー増やして大丈夫なのかってね、思っちゃいますよね。これですね、再生可能エネルギーを増やすってことは、言い換えたらですよ、不安定な発電の割合を増やすってことですから、だからこれですね、すごいこう、蓄電システムなんかできて、まああとね、自然災害とかにも壊れないようなね、送電線ができたりとかね、そういったのあればいいんですけれども、今はちょっと技術的にもね、難しいってことなんですよね。だからですね、スペインでも困ってると。2030年の日本ですからね、今のスペインっていうとね。ということで、とりあえず現状は、そういうふうにね、僕は思っちゃいました。だからこれですね、今日の冒頭で、進次郎なんて言ってました?小泉進次郎ですけれども、ちょっとね、もう一回読みますね。これがですね、再生可能エネルギーを導入して、地域のエネルギーを使って、地域の農業ができれば、鹿児島はエネルギーと食の地産地消の地域社会ができる。そうすれば、今まで外に出ていたお金が地域の中で回ってくる。っていうふうに言ってるんですよ。そういうふうに言ってるんですけれども、ただね、これ、ただでさえこれ農業って言ったらこれですよ。天候とかに左右されるものじゃないですか。それがですよ、もしある年に風が吹かなくなったりとかしたらね、それが原因でこう電力が足りなくなって、その結果こう農業にもですね、支障が出るかもしれないっていうね。だから、なんかもう思うんですよ、これ。風が吹くとか吹かないとかでね、こう、冬にね、人が死んだりとか、だから電力不足でね、電力不足で人が死んだりとか、他にもこれですね、さらにですよ、これ、食糧難なんかも起こって、もうちょっとバカバカしいって話になってきますよね。だからこれですね、進次郎聞いてるかお前。鹿児島をね、騙すのはやめろっていうね、まあそういった話なんですよ。だからやっぱね、こういうふうにね、進次郎みたいな薄っぺらいアホな言うことをね、やっぱりこれ信じちゃダメっていうね、そういった話なんです。はい、ってことでね、今日2030年の日本、これがスペインなんですけれども、そんなスペインでもね、うまくいってないってね、そういった話でした。本当にちょっとエネルギー政策ってね、脱炭素とかね、脱原発、言うのは簡単なんですけれどもね、現状ね、こういったヨーロッパがあるっていうね、今日もそういった話でした。はい、ってことでね、今日はこんなところでございます。ちょっと声枯れちゃいましたね。